南九州市の室井市長もお見舞いにお越しです、うん、それでは三田園知事が祝い状と記念碑を贈呈いたします。知事よろしくお願いします。祝い状、新谷哲郎殿、明治44年3月27日生まれ、あなたは鹿児島県の男性最高齢者であり、108歳を迎えられた今でも健やかに日々を過ごされ、誠に慶賀に絶えません。よってここにお祝い申し上げ、ますますのご長寿をお祈り申し上げます。令和元年9月16日、鹿児島県知事三田園さん、おめでとうございます。おめでとうございます。上下のジャージがいいということで上下のジャージをおめでとうございます。続きまして、室井市長が